そしたら次ジャイアンツ。ジャイアンツね。ジャイアンツはもうみんな知ってるからさ、まあ、こうやってあげるとやっぱ戸郷が頑張るしかないと思うんだけどね。個人的にやっぱノブでしょ。今村、今村頑張れよっていう。顔でかいんや、ノブ頑張れよっていつも思う。ノブはやっぱりなんだろうね、本当に一生懸命し練習走る量もすごくあれだし、特に宇都宮投手コーチが帰ってきて、宇都宮選手がやっぱ現役の時そういう野球をやってて、それをずっと守ってやってきた選手だから今も息長いと思うし、だからノブには本当にこう昔から知ってるし頑張ってほしいなと思うんですよね。もうみんなそうだから、赤星とかも本当におとなしい選手だけど頑張ってほしいし、船場様とかもね、2年目でもう一回気を引き締めないと、1年目だと思ったらできたから2年目もって思ってやってると打たれちゃうよっていう、やっぱ研究とかしてくるんでね、2年目って言ったらやっぱりデータっていうのが出てくるんで、1年目っていうのはやっぱりデータがないから、そういうこともあるし、まあ、だからソフトバンクから来た投手も頑張ってほしいですね。高橋嶺投手、泉投手、うん、日本シリーズでコテンパにやっつけられたから2人、ジャイアンツでも頑張ってくれよっていう。まあジャイアンツはやっぱり戸郷だね、エースだぞっていう、頑張ってほしいです。野手だとどうですか。野手はやっぱりもうみんな頑張って、もうジャイアンツはみんな頑張ってほしいんだよね、みんな知ってるから本当。でもここで名前を挙げろって言ったら、まあカズマもやっぱりもうできる選手だと思ってるので、僕はもうここはやっぱ僕大城選手ですね。選手会長になったし、で阿部新監督もキャッチャーだったし、その阿部監督がキャッチャーとしてのやっぱり頭脳っていうのはやっぱずば抜けて持ってると思うんで、そこにいかに追いついて追い越すかっていう、その阿部監督の2000本とかそういうタイトルとかいうのは匠の年齢になってくるとちょっと厳しいかも分かんないけど、でも一年一年ずっと積み重ねていく上で追いつけ追い越せで匠に頑張ってほしいね。あと選手会長としての挨拶ね、自分ではなまってないって、ドキさん僕なまってませんとか言うからさ、それがなまってんだよって言いながらシティボーイです、シティボーイですって言ってずっと言うから、シティボーイ牛耳ってんかっつって、なんか面白いんですよ。そういうキャラなんですか。うん、面白い面白い。外ではあんまり喋んないんだけど、うちに入るとタクもよく喋るし、この中でやっぱ匠頑張ってほしいね。キャッチャーでもやっぱ全社員っていうのはやっぱきついきついで、もうキャッチャーは大変。キャッチャーはまあその中でやっぱり小林誠司も俺は期待してるよ。あと湯浅と秋広はどうでもいいどうでもいい湯浅と秋広はどうでもいい、うつ俺を舐めてる湯浅さんと秋広さんってどういうところで元木さんを舐めてるんですか。いや普通に舐めてるもん、本当に。湯浅だってテレビ電話したら普通ああうちはって言うけど、これこっからいやいやいや、その挨拶ないだろうみたいな。秋もの完全舐めてるよね、本当に。でかいんだよこいつ、上から見下ろしてムドキシーンとこうやって来るからさ、もうスターだからね、スター、俺もうスーパースターって呼んでるから。それ言われた秋広選手はどんな感じなんですか。いやもうなんかね、反応がよく分かんない反応してくるし、会話にならないっていう。この2人はね本当会話にならない。大は早口で何言ってるか分かんないし、秋広はこもりすぎて分かんないし、上の方から言ってくる、こうやって喋りながらこの2人はね本当にね、もうお前ら言っとく、もうどうでもいいみんな期待してるけど、お前ら2人はどうでもいいよでも未だに連絡来ますよこいつら。秋はあんまり来ないけどね。秋はね本当に自分がスターだから、俺が辞めるって言った時でも何にも連絡来なくて、湯浅とか辞めちゃうんすかみたいな、残念っすっつって、スターは全然してこないで、中田翔先輩がいなくなったからもう伸び伸びしちゃってまあまあ秋も大も頑張ってほしいけどね。そしたら次、はい、ヤクルト。ヤクルトね、頑張ってほしいのは石川投手だね。200勝いってくれって、あれだけ小さい体でね、まっすぐもう150出るわけでもないし、本当に投球術っていうので投げて、ね、もう本当に一生懸命こう頑張ってる姿見てて、石川投手本当に頑張ってほしいな、200勝いってほしいな。本木さん対戦されたことあるある、唯一現役一緒にやってるのはもう石川投手だけ。その頃やっぱりまっすぐもやっぱり150までいかなかったけど40後半出てたし、あのなんつってもやっぱりチェンジアップ、本当に抜けてくるし、腕の振りもで、まだ背が大きくないじゃないですか、
すっげえなんか遠く見えるんですよ。マウンドまでが遠く見えるし、腕振ってくる割にはボールがあのチェンジアップを抜けてくるからすっげえ前出されてたの。だから嫌なピッチャーだったね。若い頃からやっぱコントロールとキレとその投球術っていうので、それでもうここまで勝ち星を上げてきて、今何勝してる？ 185 勝ですね。あと 15? うわ頑張っていってほしいな。200勝ってやっぱ難しいですね。難しい難しい。2000本より難しいんじゃない？2000本もやっぱ難しいけど、今200勝投手ってなかなか出てないと思うんですよね。バッターはやっぱ多いと思うんでね。シーズン10勝も20回ってことですもんね。そう、すごいことだもんね。でピッチャー石川投手だね。野手だとどうですか？野手はね、やっぱ今年からジャイアンツから行った丸長、北村、山田哲人選手とか村上選手はもうだと思うんだけど、その控えに北村選手が入ってきたっていうのは大きいなって、ヤクルトいい選手取ったなっていうのはありますね。だからオスナ選手もスタメンで使ってやっぱり走るのがちょっとね、そんな良くないから守備固めでも北村選手が行って、でそこから1打席2打席もらえたら、そこで結果出していけばずっと1軍で控えのレギュラーになれるんじゃないかなって思うんですよ。セカンドで出たりとかで、ファーストで出たりとか、そうやって北村選手にちょっと頑張ってほしいなと。巨人時代はどう？巨人時代やっぱチャンスはやっぱ少なかったですね。で、まあ少ないチャンスの中でやっぱり結果もあんまり出てなかったから苦しんだと思うんですよ。いいものは持ってるんですよ。飛ばす力もあるし、すごくいい選手なんですけど、ヤクルト行った方がチャンス出るんじゃないかなと思ってます。まああとはもう西川春樹選手新加入して、足だよね。足がどこまで武器になるか、一人というとやっぱ北村選手になっちゃうんだね。これもう完全個人的なあれだからね。丸長、丸長っていうのは何で丸長？あのちょっと体がぽっちゃりしてて脂身が多いんですよ。あのステーキのサシが入ってるとかそういう高級ではないの。丸腸の脂っていう感じで、もう今もジャイアンツは丸腸なのよ。あだ名がだって原監督も丸腸って呼んでたから。原監督も丸腸、うん、もうみんな丸腸って呼んでましたよ。結構やっぱチーム内もあだ名っていうのはあるんですね。あるあるある。だって丸腸って言ったら普通にこいつもはいって言うし、嫌がってなかった、多分嫌がってなかったんじゃない。最後、もうねピッチャーはね根尾くんじゃない。ここはねもうはっきり言わせてもらうけど、根尾くんと野手が中田翔ですよ、はい、大阪桐蔭コンビですよ。この2人頑張ってほしいなっていう。あと個人的にはやっぱ中地ね。中地もさっき石川選手のこと言ったけど、2000本まであともうちょっとなんですよ。で中地にはもういつも2000本打て2000本打てってずっと言ってるし、2000本打ってほしいし、めっちゃいいやつなんですよ。これももう西武時代から知ってるんだけど、もうずっと西武行ってアメリカ行ってジャイアンツ来て、まあ今回ね名古屋ですけど、まあ関西弁抜けない人です。お時さんほんまですかって普通にもうそんな、もうどんだけ抜けへんねんっていうぐらい関西弁で喋ってます。まあ個人的にはその中地とか頑張ってほしいけど、やっぱチームとして注目するんだったらやっぱ中田翔選手がどこまで中日を、この中日の若い選手いい選手いるんでね、士気を上げていけるかだよね。中田選手って巨人にいるときはどういう立ち位置というか。日ハムの時はやっぱりトップでやってたし、ジャイアンツ来たら坂本勇人っていう人間がいるので、本人に聞いても勇人さんがいるから楽ですっていうことを言ってたから、やっぱり今ドラゴンズに行ったら多分また中心で回んなきゃいけないと思うんでね。だからいい後輩たちにいい見本になればドラゴンズも面白いですね。仲いいんですか？仲いいね。電話でもう喋って、お徳さん守備下手だったもんねって言って、んっていや下手だったっていうかさ、お前俺と一緒にやってねえじゃんっていう話してんだけど、ね、いや下手でしょって言って、いやお前よりはなっつって、先輩がそうだから秋広がそうなっちゃったの。師匠があれだから、スーパースターの弟子がもう俺をそういう扱いするんだよね、もう本当に。あと個人的なこと言っていい？山本康背番号60番。康も巨人から行って頭いいのよ、この子も慶応で、慶応ボーイ、ジャイアンツ言うてるからすげえ頭いいって言われてたから、ヤス本当頑張ってほしいな。瀬戸西なんだ。あ、瀬田西なんだ、はい、先輩だ。奥さんアナウンサーだからね、関西の。さすがって、うちの嫁がアナウンサーだからじゃないからね。まあそういう感じかな、セリーグは。ちょっと分かんないですね、これどうなるか分かんない。本当セリーグも本当に
どこが優勝するかって、もうジャイアンツ優勝してほしいっていうのは当然もちろんあるけど、他のチーム見ててもやっぱりいい選手多いし、本当に今世になるんじゃないかなと思います。